こんにちは。ロボット企業でフィジカル AI の実動部隊として働いているエンジニアです。このチャンネルではフィジカル AI を現場のエンジニア視点で解説していきます。本日は NVIDIA の戦略について説明します。現場エンジニア目線でどのように私たちを虜にしているのかという観点で実際に肌で感じることを紹介していきます。皆さん、NVIDIA をまだグラボの会社や LLM を支える計算機の会社だと思っていませんか？もしそうなら、あなたは NVIDIA の真の恐ろしさの半分を見逃しています。今、NVIDIA が仕掛けているのはフィジカル AI の覇権争いです。それは AI に物理法則を教え込み、現実世界をシミュレーションの中で完全に再現する戦略。今日はフィジカルエンジニアの視点から NVIDIA がどのようにして製造業ロボティクス市場に逃げられない罠を仕掛けているのか、その巧妙な3つの戦略を解説します。戦略1、オムニバースという無料の餌。まず戦略の核となるオムニバースについてお話ししましょう。その前に、皆さんはデジタルツインという言葉をご存知でしょうか？これは現実世界の工場や製品、さらには都市全体をデジタル空間上に都合のように寸分違わず再現する技術のことです。NVIDIA はこのデジタルツインを構築するための基盤プラットフォームオムニバースを個人や初期検討フェーズ向けに無料で開放しています。オムニバースは単なる 3D ソフトではありません。異なる設計ツールをつなぎ合わせ、物理法則が支配する仮想世界を作り出すための巨大なハブです。特にロボット開発の現場では、オムニバースに含まれる ISAC というパッケージが極めて重要な役割を果たしています。この仮想空間でロボットを動かし、きちんと動くのか、どのような改善が必要なのかを効率的に試験できるんです。現場の人間からすれば、これは衝撃です。ロボットシミュレーターで一般的に使われているものは、オムニバースほどのグラフィックの良さはありません。機能が足りなければ自分たちで追加したり、ロボットシミュレーター自体をゼロから構築する場合もあります。グラフィックも綺麗で多くの苦悩が備わった環境が今はタダで手に入る。これを使わない手はありませんね。エンジニアはまずこの中でプロトタイプを作り、ロボットを動かします。でもこれが NVIDIA の狙いです。一度オムニバースや ISAC の強力な機能に慣れてしまったエンジニアはもう他の環境には戻れません。NVIDIA は OS のシェアを奪うのと同じやり方でロボット業界の開発インフラを支配しようとしているんです。戦略2、ソフトウェアは無料、ハードウェアで課金。無料なら NVIDIA はどこで儲けるの？と投資家の皆さんはそう思うでしょう。答えはシンプルです。GPU です。オムニバースは NVIDIA の GPU がないと動きません。高精度な物理演算、フォトリアルな光の計算、AI 生成や学習。これを実現しようとすれば、現場は必然的に数十万、数百万もするハイエンド GPU を大量に買い揃えることになります。ソフトウェアをタダで配って、それを使うための唯一のエンジンであるハードウェアを売る。デジタルツインという新しい需要を自ら作り出し、自社のハードウェア需要を爆発させる。このソフトとハードを垂直統合したエコシステムこそが NVIDIA の利益の源泉です。戦略3、CAD 互換性。そしてものづくりに関わるエンジニアがこれはすごいと感じる決定だが、 CAD システムとの圧倒的な互換性です。そもそも CAD とはコンピューターを使って製品の設計を行うシステムのこと。自動車、航空機、スマートフォンから精密部品まで現代のほぼ全ての製造業において設計図の作成に欠かせない、いわば企業の心臓部です。日本の大手製造業も海外の巨人もこの独自の CAD ソフトで作成した膨大な 3D 資産を持っています。これまではその重たいデータをシミュレーターに持っていくだけで数週間かかるのがザラでした。しかし NVIDIA は OpenUSD という共通規格を担ぎ出し、オートデスクや PTC といった CAD ソフトからスムーズにデータを流し込めるパイプラインを作りました。また製造業以外にもゲーム業界で使われている主力の開発エンジンである Unity や Unreal エンジンのパイプラインを構築しています。大企業にとって過去の資産である CAD データをそのまま活用できることはデジタルツイン導入の最大の決め手になります。
NVIDIA は入り口を徹底的に低くし、気づけば企業全体の設計フローの根幹に NVIDIA のシステムが深く入り込んでいるという状況を作り出しているんです。NVIDIA の強さは単にチップが速いことではありません。無料で開発者を囲い込み、GPU という必須の通行量を徴収し、既存の産業資産を飲み込んで逃げられなくする。現場エンジニアから見れば、NVIDIA はもはやチップのメーカーではなく、開発ツールを作る会社です。今後、そのツールを使いたい、またその機能を存分に活用したいと思うたびに、NVIDIA も GPU が売れていく。この開発ツールへの食い込みぐらいこそが、彼らの真の成長性を示していると言えるでしょう。このチャンネルでは、これからもフィジカル AI の本音とリアルをエンジニア目線で発信していきます。面白かったらチャンネル登録お願いします。じゃあ、私はデバッグに戻ります。お疲れ様でした。